16日月曜の為替市場に影響を与えるニュースを確認しましょう。スイス、ドイツ、フランスの市場が祝日のためお休みです。最新26時に4月の日本の国策機械受注速報が発表されます。ここ2ヶ月間連続で増加し、国内及び国外受注が増加しました。12時半に5月のニューヨーク連金製造業景気指数が発表です。4月は予想以上上昇し、1年間の高値をつけました。14時に5月の米国 NAHB 住宅市場指数が発表です。ここ3ヶ月間連続で変動しませんでしたが、今回は上昇が予想されています。翌深夜1時半にオーストラリア中銀議事録が発表され注目を集めます。5月の会合での金利引き下げ決定がサプライズとなりました。翌深夜3時にニュージーランド中銀第2四半期インフレ期待率が発表されます。第1四半期では 0.3% 下落し、22年間の最低値をつけました。私、ルイス・マックリーがお伝えした5月16日月曜日の経済指標発表カレンダーは以上です。火曜のリリースを次回のカレンダーでチェックしましょう。